おう、お前さんか。相変わらず忙しそうにしてんな。というか、ゼノがいっつも暇してるだけじゃない？共同はどうしたのよ、共同は。しょうがねえだろ。レギアスのジジイと姉さんが頑張りすぎてやることねえんだし。はぁ、相変わらずマリアさんは総務部よりも共同部にべったりですか。サラさんが怒ってそうですね。お、シエラ、お前さ、環境の外に出ていいのか。はい、今回いろいろ重なった結果、外出許可がもらえちゃってます。そういえば、司令会議の時もシエラちゃん通信だったよね。俺としては、司令会議になんでお前も同席してんだって方がいつも気になってたけどな。ゼノが記録とか取らないからでしょ。私は善意の秘書よ、秘書。うん、やっぱりこうして直に会えると、いろいろと感じるものがありますね。例えば？ゼノさんとエコーさん、なんでお二人は結婚されてないんですか？やっぱり皆さん同じことを思ってたんですね。直接会うと強く感じますよ。いや、結婚って、あのね、シエラちゃん、そういうのはきちんと段取りを踏んで。お二人はきちんと段取りを踏まれているように見えますけど。でもほら、こういうのってタイミングというか思い切りというか、そういうのが必要でさ。んじゃあするか、結婚。なんだよエコー、嫌なのか。いやそんなことないけど。ゼノはいいの、その私と結婚って。なんでそこで自信なくすんだよ。逆にお前以外に誰がいるってんだ。お前こそいいのか。そうなったら今以上にあっちこっち遠慮なく振り回すぞ。それこそ今更よ。そうだな、今更だな。はあ、じゃあ手続きしに行こうぜの、気が変わらないうちに。な、そうポンポン変わるかっての。じゃあね、二人とも。あと、ありがとな、シエラ。あの、私、とんでもないことをしてしまったんじゃないでしょうか。それはそうかもですけど、まさかここまでトントン拍子に進むなんて思っていなくて。ああ、なんだか私が恥ずかしくなってきました。すごいの見ちゃった、見ちゃいました。速報、曖昧な情報が続いていたけど、今日はとってもいい情報。なんとなんと、かねてからいい加減くっつけよお前らと思っていたあの二人、そう、ゼノさんとエコーさんがついにご結婚されるとのことです。え、どうして知ってるの？エコーさんが言ってたじゃん。結婚自体は珍しいものでもないですが、あのお二人、特にゼノさんは六房の一人ですから。
いわばビッグカップルの結婚ですよ。こういう話題を伝えられるのは情報屋として嬉しいよね。アークスはどうしても戦いが主軸で家庭を持つって発想に至らないから、お二人の結婚の持つ意味は大きいです。私もいつかああいう風にとか思うもんね。うらやましい。パティちゃんもそういう願望あるの？もちろん、私だって女の子、将来の夢はお嫁さん、相手は随時募集中です。はい。誰にアピールしてるの？興味なさげにしてるけど、子供の時のティアの夢、お嫁さんだったじゃん。そういうことをバラすなバカね。以上、パティちゃんからお伝えするティアの機密情報でした。それじゃあ。すみません、私も失礼します。こらバカね、その話広めたら地獄を見せるぞ。憧れちゃいます。お、こんにちは。ぼーっとしていてすみません。少し想像にふけっていました。聞きましたよね、ゼノさんとエコーさんの結婚話。お二人の噂はずっと聞いていましたが、やっぱり改めてこういう話になるとわーってなっちゃいます。私も女の子ですので。って何言わせるんですか。私のことはいいんです。お二人を目いっぱい祝いましょう。いずれは私もとか考えたりもしますけど、けどそれはまだまだ先の話です。私は努力して努力して努力して、皆さんに認められるぐらい頑張って、そしていつかあの人に。うわあ、すみません、また余計なことを口走っちゃっていました。忘れてください。今のは、私はヒーローのために尽力します。尽力するんです。はいはい。先輩。なあ、先輩も聞いてるよな、ゼノさんとエコーさんの結婚について。先輩もああいう感じの相手が欲しいって思うのかな。いや、マトイさんと先輩がそういう感じなのは分かってるけど、一般論としてどうなのかなって。俺はどうなんだろう。話を聞いた時、なんだか急にゼノさんとエコーさんが遠くに行ってしまった気がしたんだ。俺もさ、そういうのを考えるよ。誰かと一緒になれたらとか、小さい時はよく考えてた。でもほら、俺不愛想だからさ、そういった付き合いも全然なかったし、全くそういうの想像できなくて、アークスだからってのを言い訳にずっと戦い続けるものだって、そんな風に思ってたから。おめでとうって思うよりも先に羨ましいなって考えちゃった。やっぱりそう思う。俺だけじゃなかったのか。なんだかちょっとほっとしたよ。もちろん二人のことは祝福してる。めでたいことだし、ゼノさんにもエコーさんにもお世話になったしさ。それに、羨ましいって思うなら、あの二人に勝るとも劣らぬ相手を見つければいいんだよな。その相手は、競争率とかが
とっても高そうで大変だけど。さ。やっぱダメだ。すまんエコー、お前行ってきてくれ。なんでこういう時に度胸なくしちゃうのよ。よう、お前さんか。何をしてるのかって？報告回りの最中さ。アフィンやマトイちゃんにもさっき報告してきたんだ。びっくりさせるつもりだったんだが、あいつらあんまり驚いてなかったな。祝福はしてくれたけどね。ま、知り合いの奴らには礼儀として直接報告をしに行ってるんだが、あいつにはどういったものかなって。メルランディアって名乗るようになったとはいえ、まだ引きずってるとは思うからさ。とはいえ、言わないままで他人からその話を聞くってのも悪いしな。どうしたものか。やっぱり意を決して言うしかないって。別に悪いことじゃないんだし、堂々と。わかってるよ、んなことは。だからほら、エコー行ってこいって。いやいや、行くなら二人ででしょ。俺を見るとディアはゲッテマールトのことを思い出す。その状態で報告とかできるか。それ私が言っても同じよ。結局連想ゲームなんだから。あの、お二人ともそのように変に気を使われていると、かえって傷つくのですが。うわ！メルランディア！いつからそこに？あれだけギャーギャー騒がれたら、誰でも気づくと思いますよ。何やらご報告があるとのことですが、それは、お二人がご結婚されたというお話でしょうか。なんで知ってるの？知ってるも何も、何を今さらという話です。ようやくかと言った方がいいですか。もしこの場にゲッテムハルト様がいらっしゃったら、ふぬけてんじゃねえぞとおっしゃるのではないかと思います。だろうな。あいつなら開口一番それだ。その後ゼノが食ってかかるところまで容易に想像できるわね。ゲッテムハルト様のことを気にするなというのは無理でしょう。だから忘れないであげてください。皆さんが覚えていてくだされば、あの人は消えませんから。ゼノさん、エコーさん、ご結婚おめでとうございます。おお、ありがとな、ディア。ありがとう、メルランディア。聞こえてんだよ。ふぬけるんじゃねえぞ、バカどもが。アークス各員はクエストカウンターより任務への参加を。